はい、ダバさんです。ですね、今回はタイヤ交換したいと思います。タイヤがパンクしまして、まあ本当は春先に交換しようと思ってたんですが、秋までナスタイヤ持たせようと思ったらば持たないでパンクしました。ですんで今は、だいたい4万キロ走った距離のタイヤで、溝が、残り溝が 2ミリあるかないかぐらいですの走行音です。今度はタイヤ交換した、タイヤで走りたいと思いますんで、音の比較と、乗り心地のインプレッションをしたいと思います。よろしくお願いします。ですね、ダンロップのタイヤが一番安いということなんで、それをに取り替えてみました。どうでしょうか。若干ノイズが減ったかなと思うんですが、まあ乗り心地もまあ空気圧まだ測ってないんで、空気圧を測って それから、感想を述べたいと思います。